ニュースピックアップ、この時間は月刊誌ムーの編集長三上丈晴さんに世界で起きている摩訶不思議な現象について話を聞いていきます。三上さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。現在発売中、月刊ムー7月号からこちら。アメリカの国立公園上空にフライングヒューマノイドが飛来。アメリカカリフォルニア州にあります国立公園で目撃された光景が SNS 上を騒がせています。三上さん、カメラは何を捉えたんでしょう。それはいわゆるその空飛ぶ人間ですね。は、空飛ぶ人間、空飛ぶ人間、フライングヒューマノイド、はい、これが出たってことなんですね。これはいわゆるその UFO ではなくて、ええ、まあ、ヒューマノイドそのものが、はあ、人間の姿をしたような得体の知れないものが浮かんでるという。おあ、で正体は何だってことでこういろいろこう騒がれてるんですね。あ、これがカリフォルニア州にある国立公園で、目撃されたということなんですね。これ三上さん、果たして未確認生物に分類される UFO のフライングヒューマノイドと認定されたんですか。これはなかなかわからないですね。はい、これフライングヒューマノイドっていう言葉はそもそもメキシコに現れた事件が元になっていて、はい、もうこれは警官が襲われたんですけどね。襲われたんですか。突如ね、上空からですね、はい、人間のような怪物が降りてきて、車を襲ったとか、ね、そうなんですか。でメキシコの方だとフライングウィッチっていう、まあ、魔女ですね。魔女ウィッチ、はい、空飛ぶ魔女みたいな形で、普通に飾られる存在、だから怪物みたいなイメージが強いかな。だって危害加えるんですもんね。そう、で、まあ、今回そういったその人型、人の形をした未確認飛行物体、はい、まあ、もちろんいろいろね正体は言われてますけども、まあ、それらを総称して、まあ、ある広い意味でフライングヒューマノイドですね。そういう謎の発光体とよく似た UFO ってのは過去にも目撃されてるんですか。まあ、いわゆる得体の知れないものが飛んでいる、まあ、まあ、空飛ぶ円盤以外にもいろんな形をしたものがあるので、はい、まあ、正体はね、それこそ風船かもしれないし、新手のドローンかもしれませんけれども、はい、そういったものの中で人の形をしているものをフライングヒューマノイドと、はい、特に生物ではないかと思われるものが、まあ、注目されているという。そうなんですね。と、まあ、人の形のような姿をしているということ、服着てたり裸だったりとかそういうのは結構違うんですか。これがなかなか微妙ですね。服着てるっぽいのもいるんですよ、それこそさっき言った魔女なんかはなんか、ね、マント羽織ってるようなのもいる、いるというか、そういうケースが報告されてます。そのなんかこうメキシコで襲ってきたやつなんてのはなんかもう怪獣みたいな感じなんでしょ。まあそうですね、ええ、それはもう本当に鍵爪を持っていたとか。あららら、ら、そうなんですね。それはもう完全に怪物っていうモンスターっていうジャンルですね。そうなんですね。フライングヒューマノイド、いろんな種類がいるというのはよくわかりました。さあ、続いては月刊ムー7月号からこちら。預言者ババヴァンカの遺言と謎の古代遺跡。バルカン半島のノストラダムスと呼ばれる預言者ババヴァンカ。ババはブルガリア語でおばあちゃんという意味ですから、ヴァンカおばあちゃんということにどうもなるようです。まあ、あまりの能力にブルガリア政府公認だったとも聞いていますが、三上さん、能力を発揮するようになった経緯というのはどういうことだったんでしょう。これはですね、このババヴァンカが、はい、まあ、幼少の頃っていうか、いわゆる10代の頃、こう実はですね、竜巻にこう襲われてですね、でその事故が、まあ、原因で視力を失っちゃったんですね。でその代わり、盲目になった代わりにですね、その特殊な能力、予知能力が芽生えた。はい、でその彼女が語る予言っていうのがまあ当たるということで、結構こう、まあ、国内外にすごい有名になったんですね。はい、でかのヒトラーもですね、自分の未来を見てくれと、はい、来たぐらいに、あのヒトラーが
有名なんですよ。そうなんですね。で、まあ、一方で予言の多くが言葉遣いが曖昧な上に様々な解釈の余地があるために、一部のこの懐疑的な人はですね、出来事の内容に寄せる形で事後的に都合よく解釈されている、まあ、こう否定的に見る人もいるそうなんですが、まあ、それでも三上さん、彼女の名声っていうのは揺らぐことはなかったようですね。これね、一つこれ、ね、すごいと思うのは、彼女は1996年に亡くなってるんですよ。はい、で、アメリカ大統領について予言があるんですけども、第44代アメリカ大統領は黒人になるという予言があるんですよ。これがまさに2008年の大統領選で当選したオバマ大統領。大統領。まさに第44代の。はあ。これはなかなかね。そうですね。こう、まあ事前にその予言っていうのは知られてましたから。はい。これはなかなかそのズバリ的中したという。1996年に亡くなっていて、2008年のことを当てたと、予知したということですもんね。ね。でそんなバババンガですが、2000年代の出来事を次々と的中させたといいます、まあ、今のオバマ大統領が第44代アメリカ大統領に就任というのも、まあ、2000年代になるわけなんですが、これ他にはどんなことを的中させたんでしょう。有名なあの911の同時多発テロ、2001年ですね。いわゆるこうアメリカが攻撃されると、はい、2羽の鋼鉄の鳥によってと、はあ、これはまさしく飛行機で、ね、2機の飛行機がビルに突っ込みましたけど、はい、このことを予言していたんだっていうことで、はあ、これも結構注目されましたね。その他はどういうものがあるんですか。まあ、あの全体的なあの予言でいくと、例えばイスラム、これは ISIS ですね、はい、まあ、イスラム過激派、はい、組織が台頭してくるとか、はい、さらには、今は話題になってますブリックス、ブラジルだとかロシアだとかっていう、そういう新しいこの、まあ、国の塊みたいなもんですよね。さらにイギリスに関しても、はい、その、まあ、EU 離脱だとか、あ、これも当てたんですか、予知した。そうですね、こういった国際情勢に関する予言というのは結構あって、まあ、もちろん 100% ではないんですけれども、その的中している内容っていうのがこうまさにズバリだったりするんで、すごいこう印象がこう強いというか。そうなんですね。これでも三上さん、先ほどですね、まあ、懐疑的な人は出来事の内容に寄せる形で事後的にまあ解釈されてるなんて批判もあるようですが、これ三上さん、無敵に見てこれやっぱり、あ、これは余地だなって感じがしますか。これね、不思議なんですよね。なんかこうどう考えても当時の彼女の世界観では分からないはずのことが、なのでね、まあ、もちろん先ほど言いましたように 100% 当たるってわけではないの で、でその辺はこう差し引かなきゃいけないんですけれども、ただなんかね、これね、無視できないというか。そうなんて、ってことは三上さん、的中率って結構高そうですよね。そうですね、これね、あの予言が全部公開されてるわけではないんですね。はい、あ、そうなんですね。これあの実はこれブルガリアでこういわゆる国家管理に置かれてると、全部公開されてるわけではない。なるほど、もう管理されちゃってるってことなんですね。その辺も気になるというか、むしろその政府の方がバババンガの予言に基づいてある種の国家戦略を立ててるようなね、ブルガリアとしてもするんですね。そうなんです。三上さん、気になるのが2024年今年の予言なんですが、これもあるんでしょう。ズバリ2024年っていうような年号とはいわゆる注目すべきものはないんですけれども、ただ流れとしてね、この2022年ちょっと前ですけれども、エイリアン、宇宙人ですね、宇宙人が、まあ、現れる、地球侵略が始まるみたいな文言があるんですね。はい、まあ、もちろんね、宇宙人が攻めてきたっていう形跡はないんですが、ただあの2021年さらには2022年のアメリカの UFO に関する公聴会、こういう流れを見る
と、実はバババンガはこのことを言ってたのかなという気もしないでもない。そうなんですね。何度も言いますが、1996年に亡くなったバババンガですが、一方で古代遺跡に関する遺言、これが研究者たちの心を捉え続けているということなんですが、三上さん、この古代遺跡に関する遺言、これはどういうものなんですか？これですね、バババンガの姪っ子さんがいらっしゃるんですけども、その方が、生前バババンガから聞いた話で、ある時に宝の地図、古い地図を持ってきた男がいたっていうんですね。はい。で、何に書いてるのか全然わからない、はい、もう見たこともないような解読不能の文字が書かれてて、どうも地図っぽい。おで、なんとかバババンガならばこの地図わかるんじゃないかってことで訪ねてきたと、はい、で聞いたらば、バババンガ曰く、これは宝の地図なんかじゃないと、全然違うと、はい、もっと別なものだと、言い聞かせたわけですね、はい、ところがその姪っ子さんに実はこうちょっとした隙にですね、こう写しとけと、はいはい、そういうふうにこうねコツコツっと小声で言って、でただね、これ別に宝物が隠されている地図ではないが、はい、非常にこう人類にとって重要なものが実はそこに隠されていると、じゃあ誰がそれを隠したのか、ここが面白いところで、これが古代エジプト人だって、場所自体はもちろんこのブルガリアなんですけれども、はい、そのここまでエジプト人がやってきて人類の歴史に関わる重大なものを隠したというんです。はい、ブルガリアにね、あのエジプト人が古代ので、バババンガ自身はあんまりこのことについて触れるのを良しとしなかったらしくて、はい、もうほとんど姪っ子さんも話を聞いてない、ただ言われた通りに実はその何月何日に行ってみなさい、ここここって言ったらば、それらしき場所が発見されたの、はい、どうもそこにあるらしいと。おで、これがいずれね、今現在ね、その場所っていうのは水がこう溜まってて、掘れない状況というか、今はその時期ではないらしいんですけど、はい、あ、じゃあ逆に言う現地調査をしようとしたんだけど、今水溜まっちゃってるからなかなかできないんですね。そうですね、ですが逆に言うと時が来たらば、水が引いて、いよいよその中にあるものが発掘されて明らかになる日が来るという、はい、ほう、いやー、何かだってね、古代エジプト人がわざわざブルガリアに何かを埋めた、その地図が出てきてという、そういう形ですもんね。そうなんですね。これは何が現時点ではどう想像されてるんでしょうね。分かってるのは、このエジプトのですね、神様、はい、いろんな神様エジプトにいますけれども、中でも猫、はい、猫の神様っているんですよ。猫の神様ですか？そう、バステトっていう名前で崇拝されてるんですけれども、このバステトの神様に関わる何か、どうもこの人類の未来はこの猫の神様にかかってるらしい。そうなんですか。猫の神様にかかってるんですか。あら、そうですか。じゃあこれがその水がはけた時にはさらに分かっていくという感じなんですね。そうなんですね。それから先はやっぱりブルガリアが隠してるって感じですか。これに関しては、多分そう遠くない未来に調査団、国、政府ですね、政府の方でも一応旗振りをして調査はしたんですけれども、まだ本格的にはなってないというか、その時期ではないというか、なのでまさにその時期が来ればですね、いよいよ本格的に調査して、このバステトの神様の何らかのこの記録かな、それはお宝といえばお宝なんでしょうけど、この人類の未来に関わるようなものが出てくると。そうなん
ですか。いや、そこからなんか新しいものが分かって猫の地位が上がるとかそういうことはないですかね。どうなんですかね、分かんないですよ。はい、こんな驚きの話題が満載の月刊ムー7月号は現在好評発売中です。月刊誌ムーの編集長三上竹春さんでした。三上さん、ありがとうございました。ありがとうございます。ニュースピックアップでした。